はい、皆さんこんにちは。スプラトゥーンやっていきましょう。今回使用する武器はバケットスロッシャーデコですね。サブはスプラッシュシールド、スペシャルがダイオウイカですね。なかなかね、強い武器構成になってるんじゃないかなと思いますね。ガチャなんかでもね、よく見ますよね。最近ね。前に比べてこのバケツの振り速度速くなったんでね、相手にやりますね。気をつけながら降りましょう。はい、前塗って塗って、次どうでしたっけね。武器構成見てなかったですね。後ろにそうですね。センサーつけられたんで、そこですか。センサーなら大丈夫なんですが、互いに登ってましたね。待って、バケツの特性生かして倒すべきでしたね。まあ、ダイオウイカ切るところでもありましたけど、良くないですね。それは。スプリンクラーを壊して、壁ね、抜いていきましょう。100をね、意外と壁塗り大事なんでね。さあ、センサー貼られて、ダイオウイカが発動された音がしましたね。どっから登ってくるんでしょうか。はい、とりあえずダイオウイカ終わりを倒して、見られてますね。この辺の壁に行って、何ですかね、ダイナモですかね。から届くんじゃないでしょうか。ダイナモも届くんです。いやー、怖いですね、相変わらず。なかなかいつになっても驚異的な強さを見せてますよね。動いてないですかね。シールド貼ってね、いいんじゃないですか。坂道なんで、シールド貼ってね、しっかりやっていきたいですね。中盤が奥で、展開前にやられちゃいましたね。ダイオウ発動しろよっていうね。もったいないですね。1対1の性能は悪くないんでね。右からですね。今2発当てた感じがしたんですけど、多分あれですよね。落下による威力減衰ですよね。高低差あるとね、威力下がっちゃうっていうことあるんでね。シャトル倒して、シャープマーカーも倒して、ダイナモも倒して、さあピンチですね。逃げ返していきたい。最後、3人落ちて塗り返したんですけど、ちょっと抑え込まれたというか、侵入を許してしまった感じがありますね。あまり塗りが強くなさそうでしたね、こっちは。残念。2戦目、こんな感じでね。ダイオウイカ、もっとね、迷わず使っていきたいですね。続けましょう。ステージがタチウオパーキングとショッツル鉱山ですね。チャージャー多そうですね、このステージだと。タチウオパーキングです。目標はダイオウイカ使うということで、2戦目やっていきましょう。相手にリッターとダイナモですね。筆がありますね、今回。塗りが期待できますね。任せてね、だんだん倒していけたらいいですかね。人がいるんでね、車線気をつけながらやっていきましょう。壁をすぐにしてれば。偵察つけられちゃいましたね。いるんですかね、その辺に。
買って、後ろでしたね。後ろのクイックボムですね。前にダイナも後ろにリッターとかでね、避けてきたんで、どうするかってとこでしたね。まあ、厳しかったですかね。まあ、目標としていた、ね、ダイを使えたんでね。離れてる。ちょっと敵が多いですね。第5の敵にやられましたね。スペリンクラー。はい、ちょっと、右が攻め込まれてますね。しれっと近づいて、シールドですね。センサーつけられたんですね。おっと、これもしかしたらシールド越して倒せるんじゃないですかね。対面ができてないですね。多分登ってきたんですね、あれ。いいとこないですね。状況判断が悪い。どう考えても。スーパーショット溜まりましたね。これちょっと無視して攻めてみましょう、こっちも。無理やりに。おっと、上、下、どちら怖いですね、ダイナモン抜いて。うまい。よく後ろを打ち抜けましたね。いやー、ひどいですね、今回。なかなか、どうします ?30 秒あるんで。敵を倒さないといけないんですけど。そうだですね。いたんですかね。ダイナモが、そこですね。シールドを貼って大量溜まったんですが、うまい。いやー、完敗ですね。いやー、いいとこなかったですね。なんというか、あれですね。バケットスロッシャーデコに申し訳ない感じで。まあ、対戦落ちもなくね、2回終わったんで、こういう日もあるということでね、割り切って終わりたいと思います。ありがとうございました。